車高下げてくるって言ってたから。またフェンダー巻いたらしいよ。また巻いたらしい。よし。何さっき巻いたって。左側がすごいことになってるよ。俺の未来。これ？マジで下がってね。あ、そうっすね。ね。これで出るんすか。これで行こうかなみたいな。これ下がったな。これで走れます？大丈夫ですか？あ、全然。おお、さすがっすね。シャボタン乗りだけあって。あ、でもかっこいいっすねこっち。全然違うね。チュラは何で調整ちょっと出したんですか。ワイトルトリアがなんだっけ、ハブボルト延長。あ、やったんすか。やりました。今日やりました。自分でやっちゃうんすか。やっちゃいます。うわ、すげえな。変わりましたね。ワイトルトリアもあったっすね。イベント前乗りするんすか。そうっす。来週一人で。いや、そうだ。え、DJ？ そうだ。すげえ。替え玉で200系が余ってるっつんで。行くことになって車庫を下げました。本人？シンプル本人。家で車端っこに入れる。ツヤが違うじゃん。これ男子が出てないっす。これかっこいいな、これ引くさ。まあ、トータルバランスですよね。お、さすがっすね。そうですね、どっかがね、あれでも抜けてるのダメですからね。そうですね。エアロもちゃっかりついてるしね、これ。ちょっと短縮したんですよ。すごいよ。前の方ってこと？長さは？ここが前は、こうに出てたんですけど、切って。ああ、そこもバランスっすね。そうですね。あとは何かやったんですか？特に。あとは、シール貼ったぐらいかな。シール？そうですね。なんかチームをやってるんですけど。マーチンさんのチームのステッカーってこと？バスタード。もう長いんですか？やって。いや、最近作って、うん、なんかそのみんなでワイワイできたらいいんですよ。ああ。今何名ぐらいだ？ソータ君とジキヤ君も入ってくれて。おお。あとは他に18が前来たじゃないですか。はいはいはい。あの人は結構付き合い長いんですけど。ジキヤどういう人？男子。ああ。そんな感じかな、マーチさんも。そうっすね、どれかな。じゃあ、ソータ君と出てくるんだ。2台で。そう、もう1台すごい LS がいて。はい。それで。その3台で。はい。群馬って。俺はもう、あの、名古屋で親子丼食って帰ってきました。名古屋、あれ名古屋って、あれじゃない。名古屋コーチンでしょ、有名なの。手羽とか。そう、食って帰ってきました。楽しみっすよね。いや、でも、だいぶ緊張しますよね。え、なんで初めてなんで。大丈夫だよ。DSU っていうのはあれ、なんかシンプル系とかも多いんですか。いや、オールジャンルです。あ、オールジャンルだよ。いや、本当に、まあいろんなワゴンとかいっぱいいます、ね、結構デカめで。出たのは初めて、出るのは初めて。いや、イベント自体は初めてじゃないですか。あそう、なんか DS 買って一瞬、まあ何も出てないな。そうですね。なんか出てみようかな。一瞬ターンを開けちゃったって。 DSU って結構有名ですもんね。有名ですね。じゃあいよいよソータさんもデビューですね。散々な車で行ってきます。フロントは 0.5 しか下げてないんで。あ、リアが2一気に下げて。いや、もう低いね、これも。もうマーチンさんに今日やってあれですね、 GS 軽く強い出しで磨いて。あ、経験末感じですか。あ、そうです。おー、ピカピカ綺麗だね。磨いてもらったんですよ。お、経験まで。はい。でもくすみ取れますよね。違いますね。あれ、なんかコーティングはかけてますか。なんかいや、特にコーティングはなんか雨降るだなんだかったんで。今日はね、そうだね。あの本当にあの QD みたいな
アキさんので言ったらアダムスのあの、あはいはい、やつみたいな、あ同じようなやつ、そう同じようなやつをかけた、いやー綺麗だね、コーティングはし直すんですけど、ああめっちゃ綺麗よ、今度はどういうのね、もう日曜来週、日曜か、土曜の夜、夜行って楽しみっすね、楽しみですね、名古屋を満喫して、大した車両じゃないから、いやいや、楽しみで、道中ね、